JO1 にドハマりしたボイストレーナーの鶴さんです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回の動画は JO1 のドリーマーオフィシャルミュージックビデオ、こちらを見てリアクションしていきたいと思います。鶴さんのボーカルルーム。さあ今回のドリーマーなんですけれども、公開されたのがですね2022年の2月15日、約1年前ですね。そしてですね JO1 初主演ドラマショートプログラムの主題歌であるということでですね、こちら Amazon プライムビデオで公開されたということで、僕もあのアマプラにですね先月加入しましたので、まだ見れんのかな、あとでちょっとねチェックしてあったら見てみたいなというふうに思うんですけれども、ドラマの主題歌ということでですね非常に聞くのが楽しみですね。そして前評判なんですけれども、すごく感動する曲だよというふうなお言葉をですね耳に入れまして、今回涙なしでは見れないんじゃないかっていうふうにですね思っています。 JO1 のドリーマーオフィシャルミュージックビデオのリンクを概要欄に貼っておきますので、ぜひクリックして見てみてください。そして動画の最後には誰でも簡単にそして確実に効果が出るボイトレを紹介するコーナーを設けております。今回はですね歌った振りボイトレ、こちらを皆さんにご紹介していきたいと思います。歌った振りっていうのはですね、声を出さずに息を吐いて歌詞だけ歌う、こういったボイトレなんですけれども、これがですね実は非常に効きます。詳しい話はですね動画の後半で説明しますので、ぜひ動画の最後までお付き合いください。鶴さんのボーカルルーム、こちらのチャンネルは私鶴さんの大好きな JO1、 INI、 BE:FIRST、 この3アーティストの魅力を伝えるリアクション動画とボイトレ動画をメインで公開しているチャンネルです。今の話を聞いて気になった方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。そしてこの動画内で僕が過去に公開した JO1 関連のおすすめ動画のリンクを動画画面右上この部分に貼っておきますので、気になるワード出てきたらぜひクリックして見てみてください。リンクの方を見逃した方は概要欄を開いていただき、下へスクロールしていくとリンクの動画のトップ画像が表示されておりますので、合わせてよろしくお願いします。それでは早速 JO1 ドリーマーオフィシャルミュージックビデオ見ていきたいと思います。あーこういう感じね、心に染みちゃうねこれね。ああもう最初からやばいねこれは。ああこのストレートな声がいいなあ。ああいい、ああストーリー仕立てのミュージックビデオですね。ああいいなあ。ああこっからマメちゃんからね盛り上がるわけね。ああたくみさんの声がやばいね。ああレンさんの甘い声がここでサビ前で来るわけね。ああリーダー翔さんのねこう息混じりの声がたまらない。でエース純喜ね。ちょっと言葉数減りますね。ちょっと聞き入りたい。あーエッジ、たくみさん最高だよ JO1。 あーこっからね王子のラップがね、メロラップか。
あ、このウィスパーボイスがね、いいな。あ、なんかね、あ、ジーンとするね、これね。ここでね、あー、たまらないね。いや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 、ここは耳に残りますね。あー、ここで転調して豆ちゃんが来るか、いいなあ。新しい映像が、こういう一面もね、あるんだね。あー、最高ですね。これは最高ですよ。ございます。 JO1 ドリーマーオフィシャルミュージックビデオ見ていきました。いやー、リアクション動画なのにね、曲に聞き入ってしまってあまり話せませんでしたね。すいません。今回はね、歌い方云々っていうよりも感情がとてもこう伝わってきたかなというふうに思いますね。でミュージックビデオで流れた映像はあれですかね、ショートプログラムのシーンのそれぞれの場面っていう感じですかね。なんかね、今急にね、髪型が変わって前髪こうやって分けたからね、一瞬で髪型がバーンって変わっちゃった感じに見えたかもしれないんですけど、なんかね、こう夢に向かって頑張っていた時代をこうね、思い出しちゃうっていうか、今回ね、映像を見ながら曲を聴いてっていう感じだったんですけれども、これね、歌詞を読みながら聴きたいなっていうふうにも思いましたね。そうするとね、もっとこう感情が伝わってくるというか、もっと曲にですね、こう没頭できるかななんていうふうに思ったんですけれども、最高の曲ですね、これは。 JO1 の曲はですね、もう全部いい、本当に全部いいですよ。もうアップテンポからバラードまで、もう全てが素晴らしい。本当にね、JO1 にドハマりしてよかったなっていうか、もうこれが JO1 にドハマりする理由ですよね、最大の。何の曲を聴いても全部最高にいいっていうのもあるし、でバラエティ系でも、まあ、はい JO1 とかのリアクションも僕のチャンネルやってるんですけど、はい JO1 を見てもですね、もう一人一人がもう本当大好きになるような魅力が詰まっている、もう全てにおいてですね、パーフェクトなボーイズグループ、それが JO1 なんじゃないかなというふうに思います。いや、本当にいい曲を聴けたし、いい歌が聴けたなというふうに思いますね。こちらまた今度レコーディングしようかな。もういい曲すぎる、これはいい曲すぎるよね。今回ね、ドリーマーレコーディングしたら、メンバー全員のですね、歌い方解説ができますんでね。まあその分僕のレコーディングはものすごく大変になるんですけれども、なんとか頑張ってね、やっていきたいなというふうに思います。来月の頭ぐらいに公開できればいいなっていうふうに思いますね。歌ってみた&歌い方解説動画。もうこれね、
できれば毎週ね1本ずつ上げて公開できればなというふうに思ってるんですけど、まあ、動画撮影とレコーディングっていうちょっとねやることが2倍に増えてしまったんでなかなかこう頻繁に公開できないなっていうふうに思うんですけど、できるだけ僕はいっぱいこう公開してですね、皆さんに JO1 の歌の魅力をですね少しでもいっぱい伝えてあげたいなっていうふうに思いますし、やっぱり曲によってもね微妙に歌い方のニュアンスが違うとかありますので、その辺もですね皆さんに説明していけたらいいなというふうに思っていますので、歌ってみた&歌い方解説の動画の方もですね楽しみにしていただけたらなというふうに思います。以上、 JO1 ドリーマーオフィシャルミュージックビデオリアクションでした。さあ今回のボイトレはですね、歌った振りボイトレ、こちらを皆さんにご紹介したいと思います。やり方はですね非常に簡単です。声を出さずにですね息だけ出して歌ってあげる、これですね。例えば僕らはまだドリーマードリーマー、まあ、今回のですねドリーマーのサビの出だしの音こんな感じだと思うんですけれども、これを歌った振りボイトレではですね、僕らはまだドリーマードリーマー、こういう感じですね。息だけ出してあげる。ただ聞いた感じだと息だけ出してるっていう風に聞こえるんですけれども、実は息の吸い方は腹式呼吸で、息を吐くときはですねしっかり今腹筋を使って息を吐いてます。で理想はですね、今言ったしっかりした呼吸法と体の使い方、そして自分が好きなアーティストの曲でやる場合、そのアーティストの声を自分がしっかり出してるんですよっていう風に錯覚できるまでこれを繰り返す、ここがですね非常に重要になります。これをすることでどんな効果が出るのかというと、脳がですねその自分が好きなアーティストの声の出し方だったりイメージに近い状態を作ってくれます。これね嘘だと思うんですけれども、実は本当の話で、こういう練習方法もあるんですよね。あまりこう広く知れ渡っていない練習方法なので知らない方の方が多いと思うんですけれども、だから例えばカラオケだったりライブに行く時、なかなかね一発目からバーンっていい声って出ないじゃないですか。なのでそのウォーミングアップとして、僕らはまだドリーマードリーマー、こういう感じでですね一曲歌ってみるとかすると、声を出すイメージっていうのもつきやすくなりますし、息を吐いて腹式呼吸で息を吸って腹筋を使って出すっていうことでですね、ウォーミングアップ効果も非常に高いと思いますので、ぜひこちらやってみてください。声出さないからね、いつでもどこでもこの練習方法できると思いますんで、あとね今マスクもしてますから口の動きもねあまりこうわからないから、街を歩きながらとかでもできるよね、僕らはまだっていう感じでですねやってみてもいいんじゃないかなというふうに思いますんで、ぜひお試しあれ。以上ボイトレコーナーでした。今回の動画はこの辺で終わりにしたいと思います。動画の内容を気に入ってくださった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではでは、ボイストレーナーの鶴さんでした。